皆さんこんにちは。私たちは北海道日本ハムファイターズオフィシャルチアチームファイターズガールです。本日はお集まりいただきありがとうございます。私たちは普段本拠地のエスコンフィールド北海道でファイターズを応援するべく活動を行っておりますが、それだけではなく北海道のいろんな場所にお邪魔し、北海道を元気に明るく盛り上げられるようにという思いで活動しております。ファイターズガールは総勢22名のメンバーがいますが、今日はその中からこの3人で盛り上げていきますので、どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。それでは最初に簡単に自己紹介させていただきます。ではまずは私から。私実は2019年のこのムカワグルメフェスタにもお邪魔しました、滝谷美優です。その時はホッキつかみ取り選手権に挑戦しまして、ホッキをねトングで持つのが意外と難しくて、でも難しいながらも楽しかった思い出があります。私は白米をおかずに白米が食べられるほどお米が大好きなので、今日はねお米のお供、ぜひグルメをいろんなグルメ見つけていきたいなと思っております。最後まで一緒に楽しんでいきましょう。どうぞよろしくお願いします。はい、メンバーからおーちゃんと呼ばれている大野美優です。私は食べることがとっても大好きなので、今日ムカワグルメフェスタに来れることをとっても楽しみにしてきました。今日はですねムカワ町の美味しい食べ物をお腹いっぱい食べて帰りたいなと思っています。今日は皆さん楽しんでいきましょう。よろしくお願いします。はい、田中志優です。私も隣のおーちゃんに負けないぐらい食べることが大好きなので、このムカワグルメフェスタに来ることをとっても楽しみにしていました。私はメロンが大好きなので、ムカワ町のほべつメロンを食べて帰れたらなと思っています。今日は一日よろしくお願いします。はい、今聞いていただいたら分かるかもしれませんが、ファイターズガールね食べるの好きなメンバー多いんだよね。もうさっきからすごくいい香りがして、私たちもとってもお腹が空いてきているんですが、この時間は皆さんと一緒にステージ楽しんでいきたいと思います。では続いては試合で行っているダンスを皆さんと一緒に踊っていきたいと思います。よし、もしよろしければ子供たち前の方に来て一緒に踊りませんか。お父さん前の方おいで。ぜひ一緒に踊りたいと思いますので、遠慮せずぜひ前の方に来てください。ありがとうね。耳もつけてくれたり、ジンギスカンバリンも持ってくれたりしている子もたくさんいますね。ありがとうございます。ね、ぜひ一緒に踊ろうね。はい、じゃあ次は試合でやっているジンギスカンダンス、皆さんと一緒に踊っていきたいと思います。ちなみにジンギスカン聞いたことあるよという人、はい、あ、皆さんもありがとうございます。では簡単にジンギスカンダンス練習からしていきたいと思いますよ。サビの部分、大きく円を描くように手を叩いていきます。はい、ぜひファイターズガールの真似をして皆さんもぜひ一緒に踊ってください。ジンジンジンギスカン、いいですね。その後は頭の上で手を叩きます。手を叩いて、あ、いいですね。次2個目はキラキラしてお腹をポンポンポンと叩きます。もう一回キラキラしてポンポンポン、お、いいですね。ありがとうございます。じゃあこの2つの動きできればジンギスカンも完璧に踊れちゃいますので、ぜひ皆さんも、そして子供たちも一緒に踊っていきましょうね。じゃあジンギスカン音楽お願いします。